はいどうもピオキングです。今日はですねこのコースをやってくださいっていうコメントがあったんでぜひ遊んでいきたいと思います。これ相当難しいんじゃないかな。クリア率 0.03% ですよ。2526回チャレンジしててクリアしてる方1人だもんね。相当難しいと思います。 R ユーマさんのドクター正気への挑戦状6、コインを1枚ね、たった1枚でいいのか。そんなの簡単っぽいけど、え、10秒しかないってこと？なるほどね、これ相当難しいと思う。ちょっと待って、全然足んない。マッハで行こう、マッハで。これ幅跳びとね、ジャンプがめっちゃ大事になってくると思うんですよ。あ、いけるか、いけるか。ちょっと待って、これ相当難しいぞ。え、コインなくない？コインね、多分一番奥にあると思います。よし、いける、いける。よし、走れ。よし、これ早いんじゃない？ね、結構早い。うお、これきっとね、全部幅跳びで行くと思うんですよ。OKOKOK、 こんな感じ、いいね、いいね。よし、でこのまま渡っていく。これめっちゃきつい。これはね、幅跳びとジャンプがね非常に重要になってくるんですよね。こうジャンプして落ちるとき普通に下るより早いから、ジャンプしてこの空中をね利用した方がいいと思うんですよね。このステージめっちゃ難しかったです。それじゃあ2つ目は騙しコース行ってみます。クリア率ね 1.78% のハイジェリージェリーゼリーかな、どっちなんだろう。そしてこれは最初にまずこのねアイテムを取ると思ったけど、完璧な避け。でもこれはもう無理じゃんこれ。いや、いける、こんな感じでいける、きたー。そしてこれを P スイッチを踏んで右に渡る、こんな感じで行って、でまず P スイッチを踏むでしょ。なんか左っぽくない？こっちっぽいよね。ファイヤーフラワーあるし、なんだあれ、めっちゃこの左上怪しくない？ねえこれ、え、なんかこれちょっと続きしてみる。ダメじゃん。あ、閉じ込められた。じゃあ上からはダメか、上からはダメだから、 P スイッチを踏んですぐ右に行く。オッケー、うおい。それじゃあ P スイッチを踏んですぐ右に行ってみようか、テルさんが来る前にね。そして、お、あ、でも今ここリンクの剣出てきたくない？リンクでこのパックをやっつけるのかな。それじゃあここでリンクが来るの待ってみようか。ねえ、この四角の中安全区域でしょ。でリンク取る、ほら来た、オッケー。で次のドアに進む、いいね。お、これは、うお、ちょっと待って、びっくりする。あのドッスン、これは弓矢で取ればいいのかな。ジャンプしてみようか。いや、ダメだったね。この鍵はね、もしかしたら騙しかな。これ上行ってみると思ったけど、これ右行けないんだよな。ほら、なんか壁かなんかあるっぽい。あ、バーがあるのか。じゃあまず爆弾だな、きっとね。爆弾で壊してどんどん左に行ってみよう。もうちょっと向こう行って、よし。でこれは上に行って、でここも爆弾で壊す。あ、行けないのね。それじゃあどうしよう、上に行くしかないか。こっち行ってみようか。 OK、 そして上に行くと、あ、ここで、はい、ジェリーね。全然意味わかんないけど、はい、ジェリーどういう意味だろう。でこれ上に行ったら、上に行けない。こっちは、え、行き止まりパターン、マジで行き止まりパトゥーン。ダメだ、行き止まりだ、何もできない。それじゃあまずリンク取って、ここ上に行こっか。多分こっちで合ってると思うんですよね。で鍵も取れるのかな、一緒にね。取れそうだよね。うわ、取れねえ。まあいいや、これ一回右行ってみよう。右は、あ、パウブロックで、まあ、普通に右に行けるでしょ。あ、なんかヒントって書いてる。ヒントが全然意味わかんない。まあいいや、ちょっと右行ってみようか。これは、うお、
今ナイスガードで、これは上に行くでいいのかな。行けない。あのカロンに乗って沼をね渡らなきゃいけないんじゃないのかな。でここをね爆弾で壊して下に行けると思うんですよね。そうそう、多分これが合ってると思う。はいジリーここでもはいジリー出てくんだ。え、なんもない。マジかよ。わかった、こっちじゃない。うわーい。え、ちょっと待って、これ殺されるパターンじゃん。ちょっと待って、もうやめて、もうそんなの。わー、甲羅に乗ってこっちじゃないで、あの大砲の上の方に行かないけんぽい。こんな感じ。そうそう、多分これで合ってると思うんですよ。でこのまま上に行く。うーわ、これどっちだろう。これ左めっちゃ怪しくない？これね、左のね鍵餌だと思うんですよ。だから右に行ってみよっかね。これ絶対あれ鍵餌ですよね。このまんま右に行く。そして土管に入ると、マジか、鍵いるのか。いや、まだわかんない。この下のブロックがめっちゃ怪しい。ほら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 、なんかある、なんかある。多分ここでね鍵取っておいてよかったと思う。これ鍵が必要になってくると思うんですよ。うお、普通に行けたしさっき取っとけばよかった。絶対罠だと思うよねこの鍵。そしてここに入る。キーはてなはてなってコインで書いてるけど、これはなんだ。うお、ちょっと待って、この人は危ない。この魚危なくない？大丈夫。そしてこのまんま左に進める。なんだこれ。わかった、あのヒントわかりました。僕勘のいい方はねすぐわかると思うんですよ。でここに入って、ここにねちくわブロックがあるから、このまんまねリンクは捨てて土管に入るっていうことなんじゃないかな。オッケー、中間ポイント。そしてこれは土管に入るのか、このまま上に行って右に行けねえこのプクプクパターンでやられるの結構多いな。それじゃあこれ一旦右に行こうか。そしたらまあ次のステージに行けると。でこのまま右に渡っていって、これは P スイッチ踏んでみる。なんだこれ。おお、それじゃあ P スイッチ押さないでキノコを取っておこうか。これ右だったね。ね、こっちだったねそんな壊れ方あるんだ。え、なんこれ、怖い怖い怖い。え、こっちでいい、こっちで良さそうじゃない。そしてこれはキノコ取っておく。どうしよう、これこのまま走って渡って行ってみようか。あ、なんもなんない。そして右に行く。あ、出したらダメなやつだった。音符ブロックに入ってるね。ブラックパックは出さないでこっちに行きましょう。で、これはなんもなんないね。え、え、ちょっと待って、これはもしかしていつものやられるパターン。なるほど、キノコを取っていけってか。このコースはね、この四角の中が安全帯みたいな感じと思うんですよ。ここで待っとけみたいな。だから次なんかあった時、この四角の中で待ってみようと思います。え、なんか隠し通路見つけたんだけど。で、ね、これもしかして次に行けるパターンじゃない？見つけた？もしかして僕。おお、1個だけ壊しておいて次に行くのがきっと正解だね。オッケー。そして次はなんかめっちゃいい感じのとこ来たね。まあ全部取れないけどね。これは上怪しいけど、この四角なんか怪しいな。まあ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 別にいいよねどうせ上に行かないし。でこれはキノコを取るべきっぽいんだけど、なんだこれ。え、これどういう意味。あ、なるほどね、 USA マリオのキノコがあるのか。オッケー、ちょっとやり直してみよう。
皆さん、さっきの謎が分かりましたよ。 USJ マリオはあのガリガリの中にね隠されてるっていうことだと思うんです。だから一旦ここでキノコを取っておいて、ここの真ん中でジャンプすれば USJ キノコが出てくそれじゃあ USJ キノコのね場所も分かったことだし、これからねどうやっていくかなんだよね。まあここでとりあえず USJ キノコを出しておいて、この青いリフトのとこ来るからそのまま上がっていこうか。そしてこっちはいけないもんね、上に行こう。え、これ USA キノコを取った意味ある？またマリオになったけどえ、これでいいのかな。そして次の場面に進むと、あ、なんか出てきた。あ、ここでツタが出てくるのか。オッケーオッケー。そしてこのまんま、それじゃあここもジャンプせんでいこうね。ね、ジャンプせんでいこう。次のドア入ろう。で、これはまあ普通に考えたら、なるほど、ここの上にドアがあるってことね。またファイヤーバーで、ここなんですよね。ここね、ドアの上に土管があるの。さっきそれがヒントになってたね。よっしゃ、2個目の中間ポイント。ちょっと待って待って、お、あ、え、これ下絶対なんかあるよね、音符ブロックだから踏まないでいこう。で、これ、おお、鍵があるんですけど、この鍵一回取っ、もうドア入ります、僕ドア入りますここのドア入ります。さて次はこれしゃがんでいけってことかな、ね、思いっきり走ってしゃがんでいくみたいな感じですよね。多分きっとそれでいいと思う。しゃがんでいく。こっちで合ってんの？よかった。え、3つ目の中間ポイントかな。一応青とね赤のブロックが入れ替わってるんだ。そしてこれはまあ普通通りこっちに行ってファイヤーフラワーが取れると。でね、この氷ブロックをこわ、今ゴールバー見えたよね。ファイヤーフラワーに釣られたな。これで絶対ゴールします、絶対これでゴールできると思います。そしたらね、ここで中間ポイント取れて、で次の場面に行くでしょ。そしたらね、赤と青のブロックが入れ替わって、もうここでゴールなんですよ。で、ここで、そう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 、あー、びっくりした、ボブヘイ出てくるのね。これゴールだ、やった。はい、それじゃあ今日のマリオメーカー2はここで終わりたいと思います。最初のね視聴者さんからもらったステージ本当にめちゃくちゃ難しいから、ぜひ皆さん一回やってみてください。一応クリア率 0.03% ですから、簡単そうに見えてめっちゃ難しいんですよ。僕ね、あれクリアするのにめっちゃ時間かかったから本当に難しいです。ぜひ皆さん挑戦してみてください。それじゃあ次の動画もまた見てね。この動画が良ければグッドボタン、そしてリオキングのチャンネル登録ぜひよろしくお願いします。そして Twitter、TikTok もやっていますんで、動画説明欄の方からフォローをお待ちしております。最後までご視聴ありがとうございました。それじゃあまたね。